どうも皆様ごきげんよう、コメです。本日も勝ち上がり乱闘をプレイしていきます。まあ今日はね、マリオ、ドンキーコング終わったんで、リンク、サムスをプレイしていこうと思うんですけども、リンクはね、今までのパート見てくださってる方々だったらわかると思いますけど、ガノンドルフがね、ほんとなかなか出ない。それを出すためだけに勝ち上がり乱闘を先にしてあります。まあでもそれでも気にせず、本気度をね、どんどん上に上げていくためにプレイしていきますよ。おー、やばいやばい、それね、それだね、それだ。待って待って待って、よし、OK。 キノコが生えてるとね、操作法がね、なんか逆になるんで。ああ、待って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 、だから逆になるからマジやばいんだってこれ、本当に。くそー、どこ？やりました方がいいんじゃない？オッケーオッケー。 Ready? Go! さあ、最悪の出だしだった。オッケー、よかったんじゃない、ナイスプレーじゃない。よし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 、ベヨネッタが、よしよしよし、だーい。待って待って。おじいさん。いた。まだ。よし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 、オッケー。いや、ナイスプレーにはいったんだ。あ、いた。オッケーオッケー、ありがとう。なんかあれだね、そういえば リンクの敵って黒っぽいやつばっかりだね。弱すぎん今のは。パーフェクトって、いや俺何もやってない。あ、ここでガノンドルフ、ゼルダに戦ってもらいましょう。あー、危なーい。やったぜ、パーフェクトじゃない、パーフェクト。よしよしよし、お、いい感じいい感じ。右の方にロックマンが見えたね。黒、俺やん。痛い。
パーセントは向こうの方がこう上だから。よしよし。あ、待って待って待って。おお。やばいよ、このままだとやられちゃう可能性高いよ。よし、これ決めたいところだね。オッケー。うわ、苦戦した。よし、いいよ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 。お、ミュウツーが見えてきたね。よしよしよし、いいよいい感じよ。あー、くそ。あ、ダメだ、間に合わねえ。お、でも11万、ドンキーコングの時よりもさらにうまくいった感じか。かっこいい。すごいね、こういう特別戦闘がちゃんとあるっていうんですよ。あ、痛い。待って待って、一緒に回り込んで攻撃する。あっ、痛い痛い。普通に攻撃するのが一番いいのかな。おっとっと、おお、まずい、画面外に行っちゃうよ。おお、怖っ。あー、まずいまずいまずい、怖い怖い怖い。まず、大丈夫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 。また来る、また来る、上から来る。まずくない、まずくない、もうそろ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 、もうもう、あー、まずい、嘘だー。コンティニュー。これで勝たないとマリオやドンキーの時よりも記録が悪くなってしまう。後ろに回り込んだら結構素早くこう方向転換してくるけど、待って、なかなか隙がないんだよな。今これチャンスじゃない。うふぅ、どうしろっちゅう。待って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 、敵の攻撃がそんなにかわせないんだ。あ、これチャンス。待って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 、危ない危ない。どっから来る、どっから来る。よしよしよし、おお、なんだって、今までのモーションとちょっと違うじゃん。まずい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 。
次食らったらもう吹っ飛んじゃう。あ、やばい、これ吹っ飛ぶパターン、吹っ飛んじゃうパターン。おらー、また負けたよ。本気度が7よりも下回ってしまった。どうしようっちゅう。恥かるし。待て待て待て、チャンス。あともうちょい、あともうちょい。もう一回くる、もう一回くる。やばい。後ろに回り込んでもすぐ背後に回られるしね。あー、ようやくだよ、もう。めっちゃ苦戦した。7.4 か、まあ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 って感じだな。カメックスか、オッケー。怖っ、いきなりこんなん現れたらホラーよ。合計スコア少な、まあ2回ぐらいやら、2回3回ぐらいやられてるからね。さて、それでは次はサムス異星の深淵プレイしていきましょう。もちろん本気度はマックスの 5.0 からスタープレイ。サムスそんなに使ったことないんだ。あぶあぶ。よしよし、はーい。アイテム勝ちや。キングクルー、また同じ。ああ、しかもでけえ。結構ガードするな。お前が使うんかーい。よいしょ。ボム兵やっぱ強いわ。ナイスプレイですか、もしかして。オッケーオッケー。ロボットか、またでかそう。そんなことなかった。多い、6体もいるの、ロボット。そういう風に回るの？怖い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 。モサボールが。
なんか微妙な形で止まったな。よし、あれどうしようもねえな。こんな感じ。待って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 、危ねえ。よし、オッケー。よし、決まった。危ねえ、溶岩。そら熱いよね。よし、いい感じ、いい感じ。おお。これはプレッシャーのピーク。これがもう 120% 超えちゃってるからまずいね。おっと、まずい。おお、いた。オッケー、よかった。サムさん投げが得意なんだね。今プレイしてて気づいた。俺何もやってないよ。ダークサムスって何、自滅が得意なの？
急げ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 。待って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 、あー、おお、生き残った。今のありなんですか。基本的にボスってマスターハンドとかクレイジーハンド。あぶれ。まずマスターハンドから先にやった。あ、制限機。あーららららら。あー、ジタバタ、ジタバタ。やめてやめて、ジタバタ、本当やめて。どっちどっちどっちがどっちどっちがどっちどっちがどっちか。おお、待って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 、マスターハンドだけでも先に倒しておきたい。待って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 、うーん、よし、オッケー。あとはクレイジャーハンドだけ。あー、なかなか掴めない。まあそりゃそうだ、こんなでかいの掴めるわけねえわ。新しく見る攻撃ばっかりでもう、うん、どう対処していいのやら。はーい、ちょっと待って、危ない。OK、 はあ、まあこんなもんか。なのでちょっとずつ上がっていったのかな。Final results。誰？なんか すごいいっぱい解放できたね。100万いったか一応。オッケーオッケー。さてさてさて、あ、ハイスコアが。一応マリオを超えたのか。まあまあ、でもそっか、壁画がね、壁画のレベルが 7.6 だもんね。それはマリオよりいいか。まあ、次回じゃあ8を目指してね、ダークサムスとヨッシーをプレイしていこうと思います。それではまた次回よろしくお願いいたします。失礼いたします。